初めてのしゃっくりです。しゃっくり止まった？してますね。ミルクの飲みすぎでしゃっくりをしてます。だいぶ止まったかな？止まったみたいですね。じゃーん。リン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 。あ、おはよう。おはよう。おはよう。おはようだね。今起きたの。おはよう。いっぱい飲んだね。いじいじ。寝ちゃいました、また。おやすみ。